んにちは。こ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 んにちは。今日はですね、茨城県の鹿島港に行ってきました。アジングのメッカと言われるところの隣で釣りをしました。あえて隣で。さあ、何が釣れたでしょうか。どうぞお楽しみに。これ釣れました。これあれでしょ。あれでしょ、マグロ。けど天然のタイですね。そうだよね。すげえちっちゃい。遠近法で大きくしてよ。前に精一杯出して。いや変わんねえな。いや逃がしたけど。そうですね。はい、今日カゴ釣りです。カゴ。はい。これに3種類。餌をつけます。あとは浮きが消し込めばかかってると消し込まなければあもうねあります。はい。私だけ。あ、邪魔だよ。いっぱいな。これ。いや、でかすぎでしょ。日本一だ。だね。あなたなんか来たとか言いなさいよ。恥ずかしかった。いや、なんか誰かに釣られたの。誰かの。おめでとうございます。ありがとうございます。本当でけえよ。そうだね。超えじゃない。そんな大きくないよね。取ったね。はい、帰ってきました。ね、今回はね、小サバさんが
多数釣れましたんでアジちょっとアジもねちっちゃいけど知らない間にいっぱいサバ釣ったんですね。いや全部僕釣りましたよ。私これを3枚おろして塩焼きとか天ぷらでもいいんですけど、フライか。今日は南蛮漬南蛮漬け。けにしていきますよ。はい。 OK。 ねとりあえずさばきます。おいっす。ウィス。よしよしよし。でケツペタをよし切る。内臓を取る。洗う。暗い。暗いですね。うん、でもなんか美味しそうだぞ。綺麗ね。南蛮漬けの素じゃねえよ。終わり。いきまーす。おっしゃ、邪魔。うまそう。普通にこれ食べたいわ。水でアクを抜いた野菜さん主に人参と玉ねぎをのせましたと。で揚げた魚ちゃんの身をたくさん入れちゃおうと。タレをママ入れてればいいな。ほらジューっつってな。全部入れない。全部入れたらこいんじゃねえ。浸かるぐらい入れるって言ってたじゃん。いいのかい。いいんじゃない。じゃあ入れちゃおう。うわよしこれで入れんの方やな。これで1時間ぐらい待ちます。いただきます。人参硬いかな。うめえ。ちょっとね味濃いかもしれない。ご飯とかあれば。肉体労働系にはいいっすねこの。今日その肉体労働したら。うまい。うまい。まあ要するに玉ねぎと人参と酢と醤油がうまいと。うん。